게임에서 랭킹 1위를 차지한 남주. 기가 막힌 활약을 했지만 결국 패배하고 말았죠. くっそー、最後まで粘ったのに俺のルファス。まあでも大好評じゃん。負けて悔いなしだな。 그러나 중 웬 알림창이 뜨는데 별 생각 없이 확인을 클릭하자 개주장 마냥 자신의 게임 캐릭터가 되어 있었죠. 夢、それともゲームの中に入っちゃった。まさかそんな漫画みたいな。とにかく情報。 그냥 얘기하는 것만으로 굴복시키는 압도적인 무력. 힘은 물론 말투까지 게임 캐릭터 설정과 동기화되었으니 静まれ、俺のやつよ。静まれ、静まれ。よとしたことがうっかりしていた。これでは話しにくいのも無理はない。スキル中断だよ。休んでくれやつ。いや、休んでください。お願いします。 어찌저찌 위압을 멈추고 상황을 듣게 됐는데 世が封印されて200年が経っている。未だ健在な魔人王を倒すべくエクスゲートの術で勇者を召喚しようとしたら世が現れたと。はい。 즉 남주가 패배한 뒤 200년이 지난 세계. 갑작스러운 전개에 약간은 혼란스러웠지만 그저 자신이 좋아하는 게임 세계에 들어온 게 너무나 기뻤죠. エクスゲートオンライン、異世界ミズガルズを舞台とした剣と魔法の王道的なオンラインゲームだ。 그 중에서 제대로 무쌍 찍었던 탑랭커 남주였고 게임 스토리에 역사로서 쓰여질 정도였죠. しかし一強時代はゲーム的に面白くない。そこで俺は他の高レベルプレイヤーと相談し、ルファス率いる覇王軍と勇者率いる光の軍の勢力に分かれ戦争を行うことにした。そして俺ルファスは敗れ悪空間に封印された。実際に来られるなんてな。俺の、いや俺たちの拠点天空島マファールに。 남주의 첫 미션은 자신의 가신인 12성천을 모으는 곳. 200년 전 남주가 봉인당하며 뿔뿔이 흩어졌죠. 하지만 긴 시간 동안 자리를 지켰던 누군가가 있었으니 ルファスマファール様ではありませんか。ずっと200年の間ずっとルファス様のご帰還をお待ちしていました。誰だ。この塔には世が許可した者以外誰も入れぬはずだが。 삼보? そんなもの 그건 바로 거점을 세웠을 때 배치한 NPC 소녀. 그때 참모라는 설정을 붙였었던 남주였죠. 背景の NPC が自我を持ち俺を待っていた。この世界はゲームの中ではないのか。 어쨌든 공로를 인정한 뒤 세계 정세에 대해 묻습니다. まずはルファス様を倒した憎き英雄たちですが、あの後七英雄と呼ばれるようになり、それぞれ国を立ち上げました。うち4人はすでに寿命で他界していますが、3人は長寿なので今も存命です。七英雄か。中身は俺と同じプレイヤーなのだろうか。魔人王は未だ健在。それも七英雄が魔人王にボッコボコにされたからです。不甲斐ないったりあらしませんです。他は12星点は全員健在です。皆どうしておる。行方が分かっているのは6人。うち2人はルファス様を倒した人間たちへの復讐として魔人王に組みしています。魔人王にか。世の不甲斐なさが招いたこととはいえ随分みっともない真似をするものよ。これは急を据えてやらねばなるまい。これより12星点を集める旅に出る。バカなことをしている奴がいたら世の責任で止めるぞ。 그 첫 번째 타겟은 12성천의 아리에스. 스벨국을 상대로 침략 행위를 벌이고 있었죠. 지금 당장 출발해 따끔하게 혼내려고 했지만 待ってくださいルファス様。なんだ。準備もせずに行かれるつもりですか。お金は持っているのですか。ディーナは持っていないのか。ずっとルファス様を待っていた間に一文無しになりました。 따라서 일단 여행 경비를 버는 게 급선무였고 모험가 위례를 받기로 결정합니다. ディーナよ、動きにくいのだが。我慢してください。ルファス様は有名人なんですから。無駄な注目を浴びたくはないでしょ。 그렇게 정체를 숨긴 채 모험가 길드에 방문했고 그곳에서 쏠쏠한 오크테치 위례를 받습니다. 村は奴らに荒らされ、女は連れ去られ、若い男は殺され、わしらはもう限界です。なんとかあの憎き豚どもを成敗してくだされ。ああ、任せておくがよい。 그렇게 오크 소굴에 찾아온 남주. 일단 뭐 처음은 가벼울게 검을 연성에 날리는데 け
けど不思議だ。俺の心には動揺はない。 마무를 죽일 수 있을지 걱정했지만 아무도 응유도 없었고 그들의 공격은 하나하나가 슬로우 모션으로 보였으니 剣を連成するまでもない。あまりに脆すぎる。なるほどな。オークたちとの時間軸の圧倒的なズレ。あいつらが脆くて遅いんじゃない。俺が強くて速すぎるんだ。これは戦闘などではないな。遊びですらない。これはただの虐殺だ。 진짜 뭐 격이 다르게 강한 개쌈 라스트 보스 남주. 잡혀있던 소녀들을 무사히 구출합니다. 囚われていた村娘たちは全員無事でした。だいぶ消耗しているようですが、誰も多くに怪我されてはいません。というか、むしろ大切にもてなされていたようです。まあそうだろう。実のところ多くはあれで結構紳士なのだ。あの豚面で。ゲームの設定では女性が気分を損ねないよう自分たちを好きになってもらえるように丁重に扱う。だとしても。しかしさらわれた側にしてみればそんなことは関係ないし怖いだけだ。結局のところ人間と多くは相入れない生き物なのだ。連星、これで生き残りがいても織田仏だろう。はい。 이후엔 골렘을 소환해 마을로 복귀하는데 왜 이런 간단한 유래가 해결되지 못했는지 궁금했죠. ですね、ルファス様。今は200年前と違って戦いの水準そのものが低いんです。どういうことだ? 그건 바로 200년 사이에 파워딜 플레이가 시게 일어난 곳. 말레비나 다름없는 레벨 1000의 캐릭터 루퍼스였지만 현재는 레벨 100만 찍어도 강자식을 받고 있었죠. 어쨌든 임무를 완수하며 보수를 받은 남주. 마차를 타고 스벨국에 도착합니다. メグレズが作った国か。魔法大国スベル。七英雄の一人エルフである剣王メグレズによって起こされたこの国は非常に豊富なマナが特徴です。さてこれからの行動予定ですが、無論メグレズのやつに会いに行く。やつにはいろいろと問いたいこともあるしな。まさか王城に乗り込むおつもりですか？いや、穏便に行こう。ただでさえアリエスのやつが迷惑をかけているというのにこれ以上いらぬ騒ぎを起こしたくはない。 따라서 일단 도서관에 가서 역사를 확인하려는데 마침 친절한 타코야키 용병 아저씨에게 안내를 받게 되었죠. にぎわっていていい国ですね。ああ、そうだろう。だがここ数年は12聖典のアリエスが繰り返し攻めてくるせいでこれでも少しかそっちまってるぐらいなんだ。 물론 치령웅인 메그레즈가 버티고 있었기에 문제는 없었고 수호신 레비아까지 있었기에 강력한 수성이 가능했죠. ありがとうございました、ガッツさん。助かったぞ。気持ちのいい男だったな。はい。レベル82。低いが今の人類にしてはなかなかの強さというわけか。 어쨌든 도서관에 도착한 남주. 200년 사이 대체 무슨 일이 있었는지 알아보기 위해 역사책을 뒤지는데 ルファス・マファール。200年前に突如現れ瞬く間に世界を統一した天翼族。彼女が世界を支配した理由は今でも謎に包まれている。しかし彼女は決して暴政を指揮はしなかった。それどころか暴君を打倒し結果としてその国の民を救ったことも一度や二度ではない。なんだかこそばゆいな。驚きました。実はルファス様ってそんなに嫌われてないんですよ。要は全ての国を侵略した悪党として扱われているとばかり考えていたが。まあ実際そう扱っている本もありますけど。だが人類は結果的に彼女の支配を拒絶しその支配からの脱却を果たした。しかしそれは皮肉にも魔人族を喜ばせるだけの結果に終わった。魔人族は黒翼の覇王という強大な力とそれに従う12の星々を恐れ身を潜めていたのだ。最大の脅威が去ったその好機を
魔人族は逃さず攻勢に出た。これに対し七英雄をはじめとする戦士たちが立ち上がったが、その戦いは敗北に終わる。 그렇게 인류의 영토는 좁아져 파멸 직전에 이르렀죠. 世界積みかけてるやん。人類の生存権がこんな少しなんて初耳なんですけど、ここまでヤバいことになっているとはな。ゲームじゃただの遊びでやったことがこうまでドシリアスにヤバい方向へ転がるか。 이후 도서관을 나오자 웬 지진이 일어났는데 그건 바로 아리에스가 쳐들어왔다는 징조였죠. 아리에스는 대체 뭐하는 녀석이야? 아리에스의 정체는 500년에 한 마리밖에 태어나지 않는다는 초특급 레어 무지개양. 그 특수함 때문에 인간들은 물론 마물들에게까지 쫓기고 있었죠. 그런 그에게 용기를 불어넣어준 남주였고, 羊よ、私と共に来い。私も未だ未熟な身。その全てを噛み砕くには力が足らぬ。だが強くなってみせよう。そしてこの世界を我が波動で染め上げよう。お前の名はアリエスだ。強くなれ、私と共に。アリエス。 하지만 그 아리에스는 마신족 편에 붙어버렸고 주기적으로 침공을 하고 있었으니凄まじいな。これはルファス様のやることなさそうですね。うん、見事というほかない。ステータスは確認しておくか。俺と同じレベルだから見られないと思うが。え、見えるじゃん。てかレベル 500? なんで？ 그건 바로 마신왕에게 패배했을 때 저주를 받았기 때문이었죠. 그 탓에 본래의 힘의 절반도 발휘하지 못하는 것. ですので本当に呪いで弱体化しているのならもうあのクラスのゴーレムは作れません。つまりレビアがスベル国最後の防衛ラインということですね。 그리고 때마침 등장한 12성천 아리에스. 아까의 귀엽던 양의 모습은 어디 가고 진짜 준내 센 양 한 마리가 있었죠.ルファス様。この戦いに限るならばレビアの勝ちだ。しかし最大 HP そのものが減らされている。最終的に負けるのはレビアの方だ。なるほど。アリエスは最初からこの戦いに勝つ気がない。最後の決戦を挑むと見せかけてレビアの弱体化を図っている。おかしいとは思ったのだ。魔物側が明らかに弱すぎた。つまりおとりだったと。アリエスは一度の進撃でレビアを崩せないと判断したのだろう。もう撤退を考えて戦っているはずだ。そしてメグレズとレビアは決して深追いできない。国の守護者ですもんね。生地頭がいいから。もしかしたらこれは誘いでここを離れた間に他の魔物が来るかもしれないって考えてしまいます。だから絶対に動けません。アリエスのやつ随分と狡猾さを身につけたようだな。そういう戦いばかり教えたのはルファス様でしょうに。ステータス不足を補うために小ずるい戦い方をよくしてたっけ。これ以上レビアを弱体化させるとまずそうだ。 따라서 본격적으로 개입하기 시작하는 남주. 그냥 뭐 빠르게 내려와 발차기 한번 갈기면 저기 한 1km는 날아가 버리는 아리에스였죠. 苦戦しているようだな、剣王殿。その力、君は一体。その問いには後ほどお答えしよう。今は人の目が多い。その口調、その声。いや、まさかそんな。
アリエスは余が引き受ける。先に行くぞ。後から転移でついてくるがいい。はいわかりました。 그리고 아리에스 앞에 온 남주 힘을 해방하며 자신이 누군지를 알렸으니 まさかお前は。いやわざと嘘だ。ユソシ様は死んだはず。今になって惑わすのか。 그러자 직접 몸으로 깨달으라며 덤비라는 남주. 개사풀 파워로 공격하는 아리에스였지만 200年経っても甘い癖は変わらずか。ソル顎だ。泣き虫だったお前が強くなったではないか。 준내 귀여운 인간 폼으로 변신한 아리에스. 그저 어리광 부리는 어린아이에 불과했죠. アリエス、世は12聖典を手に戻す旅の途中でそなたが一番目だ。何も言わず世についてこい。異論は認めぬぞ、お羊のアリエス。 また一緒に頑張りましょう、ルファス様。 그렇게 12성천 중 한 명을 획득한 남주. 앞으로의 이야기는 과연 어떻게 될까요? 지금까지 야생의 라스트 보스가 나타났다였습니다.